総計の穴場の学部とかって実際あるんですか？まあ、そうですね、偏差値的もしくは科目的にいくつかの学部が挙げられると思います。皆さんこんにちは、キャスタイス TV の浜地です。皆さんこんにちは、キャスタイス TV の小林です。はい、本日はですね、総計の穴場の学部についてちょっと話してみたいと思います。はい、まあ、この前あの早稲田 VS 慶応みたいなのを撮ったんですけど、はいはいはい、実際ちょっと結構人気ですよね、やっぱ総計って。まあ、そうですね、反響はありました。はい、まあ、あのもちろんご批判の声もねいただきましたけれども、はい、まあ、あくまでね、まあ、一つの意見として何かご参考にしていただければと思いますが、はい、まあ、今回は違った話で、まあ、総計で、まあ、穴場の学部、はい、まあ、入りやすい学部って実際あるのかどうか、そうですね、はい、まあ、そもそもその穴場の学部を狙うかどうかってことに関しての意見もあるんで、はい、まあ、それちょっと最後に話をさせていただこうと思うんですが、はいはい、まあ、ただね、知りたい方は多いと思うの で、特にね、高校1年生とか2年生の方ね、うん、いらっしゃると思うので、はい、まあ、そういった方向けにお話をしてみたいなと思います。はい、じゃあまずあの単純な偏差値で比べるとどの学部が入りやすいかって、そうですね、やっぱりね、総計あの、はい、ちょっと今回文系に絞ってあの話をさせていただくと、はい、まあ、早稲田の方が入りやすいんですね、偏差値的に見ると。やっぱりね、慶応の一番偏差値的にですよ、あの低いのっていうのは、はい、まあ、慶応の文学部とか、はい、まあ、商学部系っていうふうに、はい、まあ、言われています。まあ、もちろん問題のね、こう種類が、まあ、別の動画でも言ってるんですけど、総計ってあの学部自治というね伝統があって、はい、結構学部ごとに同じね早稲田同じ慶応でも、まあ、結構違ったりするんですよ。はい、なので偏差値が低ければ単純に入りやすいっていうわけでもないわけ。はい、その自分のこうなんだろう、勉強に合ったものとか、はい、合ってないものとかね、こう合う合わないがありますから、単純に偏差値だけで見るのはあれなんだけど、うん、まあ、仮に見た場合ね、はい、まあ、慶応のね、その商学部とか人間科学部も、まあ、65以上は確実に偏差値としてあるので、 あまりねこう穴場ってとこはないんですね。はい、で一方早稲田に関しては、はい、まあ、一応ですね、偏差値的に低いところで言うと、はいはいはい、あの早稲田大学のスポーツ科学部、あ、はい、まあ、大体偏差値60というふうに言われてます。はい、まあ、何の偏差値表で見るかにもよるんですけどね、はい、大体60くらい、うん、でその次に入りやすいと言われるのが、まあ、早稲田教育学部の、はい、国語国文学科、うん、これがまあ大体62とか3とか、はい、まあ、62.5 とか、まあ、それぐらいに言われてますね。はい、なので、まあ、単純にその、まあ、早稲田に入りたいっていう人に関しては、はい、まあ、この学科おすすめですね。なるほど、はいはい、であとね、昔はあの人間科学部、同じあのスポーツ科学と同じあの所沢の方のね、はい、キャンパスに通うのもあのちょっと低めって言われてたんですけど、はい、近年ちょっと人気がね、あ、そうなんですね、うん、上がってきまして、あの偏差値表だけで言えば、はい、あの63以上あるような感じになってるんで、あ、はい、まあ、どっちかといえば、まあ、スポーツ科学部の方が、うん、まあ、穴場といえば穴場かなというふうに思います。はい、他にも何かあるんですか、この穴場的な。そうですね、まあ、早稲田の教育系、うん、ですね、あ、はい、あの国語国文学科以外の学科とかも比較的偏差値としては入りやすい、まあ、でも64.5ぐらいはあるので、まあそんなにって感じですかね。あとはちょっと話題からずれちゃうんですけど、よくあの総計上理とかって言われるじゃないですか、ね、早稲田慶応上智大学東京理科大学ね、でまあ今日は文系の話なんで、まあ上智でいうとあの進学部っていうね、あのところがあって、そこは偏差値60ぐらいっていうふうに言われてるんで、まあ、あの総計にこだわりがあるんじゃなくて、まあ、まあ、総計上理あたりのねレベルにこだわるんだったら、まあそういうところもいいかもしれません。なるほど、はい、じゃあ今のはあの偏差値で単純に見るとって話でしたけども、ね、はい、次はあの科目で見るところなんでしょうか。そうですね、まあ、要はその科目で見るっていうことは、はい、その少ない科目であの受験に対応できるっていうのが あるんですね。はいはいはい、でまあこれのねデメリットもあるんですけど、まあ、これ後で話しますが、はいはい、まあ、基本的に少ない科目で受けられると、うん、その1個の科目にひたすら集中すればいいとか、はい、その自分の受験科目と自分の得意科目がマッチしていると、うん、要は得意なとこだけでぶつかれられるじゃないですか。あ、はいはい、例えば国立だと例えば英語数学、まあ、うん、文系なら国語社会とかっていうのやるんで、はい、そうすると英語は得意だけど数学が苦手ですってなると、うん、まあ、数学とこう英語を平均というかね、こう合算したところで勝負をしなきゃいけないんだけど、はい、科目が少なくてそこが得意科目になれれば、要は得意なところでぶつけられるんで、はい、それはまあ多少入りやすいというふうに考えることもできなくはないと、はいはい、で実際それはどんな学部かっていったら慶応の総合政策学部、はい、はいはい、あとは環境情報学部、はいはい、うん、というまあ2つありますね。はい、はい、これらはですね基本的にまあ小論文とプラス1科目で、うん、はいはい、まあ受験をすることができるということなので、はい、まあ、実質2科目ですね、うん、で受験ができるということで、まあ、科目的には多少穴場かなということは言えるかなと思います。はい、
まあ、さっきちょっと今までいくつかその穴場と思われる学部の名前出てきましたけども、うん、はい、実際それらのまあ受験科目とか、あとは点数とかっていうのはどんな感じなんですか？はい、うん、そうですね、じゃあまず早稲田からいきましょう。はい、早稲田のまあじゃあスポーツ科学部なんですけど、はい、少し特殊ですね。はいはい、英語、うんうん、あと小論文、はいはい、あと数学もしくは国語。あ、すごい珍しいですよね。珍しいです。数学か社会って選ぶ場合あるんですけど、はいはい、数学か国語なんですよ。はい、いや配点もちょっとね分かりづらくてですね、はい、英語と数学もしくは、はい、国語、これがそれぞれ75点です。はいはいはい、はい、で小論文が33点、 33? 183点になるのかな。はい、なので小論文で大逆転はちょっと難しいわけですね。そういうことですね。配点が半分以下なんで、はい、なんですけど小論文もでも33点あるんで、はい、まあ、あまり落とせないということなんで、うん、まあ、基本的には英語プラスもう1科目の小論文になるかなというふうに思います。はい、で入試科目的には、まあ、そんなに難しくないですね。あ、そう、うん、英語もあの記述ほぼないですし、はい、まあ、2018年の過去問ですけど、ないですし、あと数学に関しても、まあ、答えを埋めていくような形になるので、はい、あまりですね複雑な記述問題とかそういうものはないので、はい、ある程度ちゃんと対策をすれば、うん、まあ、点は取れるかなっていうような感じの問題ですね。はい、ただ、要は ある程度皆さん点が取れるんで、うん、要は記号とかってなるとそのもう運でね何点が取れるわけですよ。まあ、センター試験とかもそうなんですけど、はい、なのでそのある程度点ちゃんと取るってことを、まあ、勉強の途中で考えていかなきゃいけないですね。うん、はい、で教育学部ちょっと行く前に先ほどちらっと出てきた人間科学部の話をすると、はい、最近人気が出てきた。そうです、そうです。で、はい、ちょっとこれ、ね、文系型と理系型があるんですけど、はい、文系型だけちょっと今回ご紹介しますと、はい、これはね英語と国語と社会もしくは数学です。あ、ここはなんかこれなら、まあ、要はよくあるこう次第文系風な感じで、はい、点数も50点ずつです。あ、分かりやすい、分かりやすい、はい、150点、はい、なので、うん、意外と今度国語が大事になってくるんですね。確かに。そう、英語はまあ皆さん勉強しますし、うん、まあ、社会数学も当然ね私文であれば対策するんで、うん、まあ、国語ちゃんと点取らないといけないよと。うん、で問題自体のレベルは、まあ、あまりスポカと多くは変わらないですね。あ、そうですね。うん、なのでまあ、多分併願する方もねいらっしゃると思います。はい、まあ、ただちょっと日程ね僕ちゃんと調べてないんで両方受けられるのか知らないですけど、はい、入試の日程ね、はいはい、なんでまあ似たようなレベルであると。でちょっと話を戻して、はい、早稲田の教育学部なんですけど、はい、教育学部もやっぱり私立文系型なので、はい、まあ、英語国語で社会で50点ずつですね。あ、はい、でポイントは、まあ教育学部だからか教育学部の、はい、文系科目ですから、はい、社会しかできないと。ああ、そうなんですね。数学にできない、できないですね。そうです。理系型の学部に関しては、はい、またちょっと変わるんですけど、うん、文系型の科目に関しては社会が必須なので、なるほど、まあ、いわゆる世界史日本史とか、まあ、そういった社会科目の中から1科目選んでくださいというような、はい、仕組みになってますんで、はい、そうすると当然ですけど、まあ、社会もかなり大事ですね。ですね。うん、なので要は例えば早稲田受けたいって時にもういろいろ受けるのはもちろんいいと思うんだけれども、はい、その同じ使える科目を使うのか、うん、もしくは一点突破で数学狙いでやるのか、 そうか、はい、そこもちゃんと戦略を考えないと本当の意味で穴場って言えないという可能性もあるということでございます。はい、なるほど。はい、じゃあ次慶応、慶応いってみましょう。はいはい、慶応の、まあ、総合政策学部と環境情報学部なんですけど、うん、はい、これらはですね先ほど言ったように小論文とプラス1科目なんですが、うん、その1科目はなんと英語もしくは数学です。なんかそこまた不思議な、ね、そこまた不思議なんですよ。はい、で小論文めちゃくちゃ難しいです。あ、そうなんですか。はい、例えば2018年の過去問、まあ、みんなちょっとねここ著作権的にこう見せられないんだけども、はい、ぜひ見ていただきたいんですけど、はい、ネットで見られますから、6個も資料を見るんですね。資料を6個出されるんですよ。はい、まあ、そのデータとかいろいろね、はいはい、表とか見せられて、うんうんうん、で書きなさいってもんなんで、はい、そのなんとなくよしじゃあ行くかみたいなとりあえずなんか滑り止めで願書も出したし、はい、今日受けに行こうみたいな感じだと、はい、多分東大合格する人でも結構受からないと思います。ちゃんと対策しないと、はい、並々ならぬ小論文なので、うん、まあ、結構大変で英数と、まあ、小論文2科目でかつ200点ずつなんですよ。はい、まあ、要は1対1ですね。かなり小論文でかいですね。はい、小論はかなりでかい、はい、でおそらく差もつくと思います。そうか、そこなんですかね。はいはい、ぜひ皆さんも見ていただければ分かるんですけど、はい、難しいです。普通に書いてあることが、うん、まあ、18歳とか19歳ぐらいの10代の方にとっては、はい、結構難しいテーマが書いてあります。はい、なので、はい、そんなになんかこう楽にね1週間とか2週間の対策じゃできない問題ですね。はいはいはい、なのでちゃんと対策しなきゃいけない。はい、で英数に関しても、まあ、それぞれまあ難しさあるかなと思います。はい、でどっちを受けるのがおすすめなんですかって聞かれるんですけど、すね、まあ、どっちもどっちですね正直。なんか僕の感覚だと、はい、数学の方が無難かなって思っちゃう節はあるんですけど、はい、数学が
できればって感じですね。得意ならそこですよね、うん、だけど、はい、英語も難しいですから、はい、あの読ませる量が多いですしね、はいはいはい、なので、まあ、ここは本当にね皆さん個人で選んだ方がいいかなと思います、はい、僕も絶対こっちにしろってのはちょっと言えないぐらい微妙なラインで、はい、問題もそこそこ難しいですね、うん、はい、なのであのそういったねこうきちんと選んだ上で受験しなきゃいけないということですね、はいはい、でまあ、ここまでですね、うん、まあ、アラバの学部とまたそれぞれ の、はい、あの受験科目とか、はい、また点数とか、まあ、そういったことをちょっと聞いていったんですけども、はい、で最初に言ったように、はい、まあ、このアラバをありますっていうふうに紹介しといて、はい、実はおすすめしないっていうふうに小林さんはおっしゃったんですけど、そうですね、あのおすすめしないというか、はい、まあ、実は受けていいと思うし、うん、そこを狙うのはいいんですけど、はい、要は穴場ってことは、うん、なんか特殊なんですよね、うん、例えばスポカも小論文があるとか、はいはい、ね、総合政策とかも慶応のね、はい、小論文があるとか、うん、その一般的じゃないものが入ってきたり、はい、その大学独自の問題とかが入ってくるわけですよ、はい、まあ、当然スポーツ科学部と早稲田の慶応の小論文全然違いますし、はい、なのでその対策を結構迫られることがあるんですね、穴場っていうのは。なのでそういう意味でそこばっかりの勉強に終始しちゃうと、はい、その他の大学が取れなくなったりとかするんですよね、はい、だからその穴場っていうところを単純に偏差値とかで見て入りやすいとか科目が少ないからやりやすいっていうふうに思わない方が、まあ、いいんじゃないかなとは思います、はい、ただそこの学部が好きだとかね、行きたい、ね、早稲田のスポーツ科学部行きたい、慶応の、ね、SFC 行きたい、はい、まあ、そういう方は、ね、しっかりと対策して第一志望として、うん、まあ、行くのはいいんじゃないかなというふうに思います、はい、で、まあ、あえて言うなら、まあ、慶応の、ね、SFC とよりは早稲田のスポーツ科学部とか、うん、まあ、そちら側の方が例えば併願用とかね、はい、そういったものにはまあ使いやすいかなとは思います、うん、はい、で最後1点だけ注意なのは、はい、そのとりあえず早稲田とかね、とりあえず慶応って選ぶと、まあ、いろいろ後から後悔する場合もあるんで、それはよく気をつけてください、ね、皆さんこれから4年間少なくとも、ね、大学で学ばなきゃいけないんで、はい、やっぱスポーツのこと1ミリもやりたくないのにスポーツ学部入るとか、ね、その湘南藤沢行きたくないのに、ね、総合政策学部受けるとか、はい、まあ、それだとやっぱ入った後後悔しますからね、だから自分がちゃんとその学部で納得できるのか、はい、やっていけるっていう気持ちを持った上でちゃんと受験をしていただければなというふうに思います、はい、というわけで本日は早慶の、まあ、穴場の学部はあるかどうかということについて動画を撮ってまいりました、はいはい、まあ、今後もですねこういった受験生向けの動画たくさん撮ってまいりますので、ぜひですね受験生の参考になればと思います、はいはい、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録お願いいたします。では本日もありがとうございました、はい、ありがとうございました。